を見せたっか。ほうほうほう。
つかね。あ、ロックしてた。こういうところに飲むとうまいな。うまっ。キャンプでやるとこんなうまいんだ。これ毎日でもいいな。いいっすね。このまま寝れるわ。こんな感じか
でかっ。おお。なんじゃ
車で割るぞ。うわ。あ。大失敗。うわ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 。どうすんの。これもちょっとなんか入れてなきゃダメだろ。食べれるのか本当に。ああ、大丈夫だ。卵も入ってる。うん。